なんか気重い。父親やったって15年も会ってないし。優しくてダメな人だったのよ。女の人に同情してすぐどうにかなっちゃうなんて。で、なんか娘がいるんだって。私、浅野すずです。鎌倉に来ない？一緒に暮らさない？4人で。もう妹なんだからジャムつけないわよ。はい。子供を育てるって大変よ。あんたたちの家庭を壊した人の娘さんなんだからね。もう少しマシな人を見つけてください。女房とは別れる。え？父さんと一緒じゃん。これでまた嫁に行くのが遅れるわ。やめてよ。ごめんなさい、うちのお母さんのこと。すずには関係ないことだもん。あの子、いろんなことがあって子供時代を奪われちゃったんだよ。もう奪われちゃったんじゃない？ずっとそう思ってた。私がいるだけで傷ついている人がいる。すずはここにいていいんだよ、ずっと。優しい人だったのかもね。なんで？こんな妹を残してくれたんだから。